ボス復活のノロシダー。ロッテのオースティン、ボス投手、約2週間ぶりのマウンドで5回1失点の好投。風速14メートルの強風の中、ピンチを招きながらも粘りのピッチングで試合を作りました。いや、痺れる試合だったぜ。初回からランナー出すわ。風はビュービュー吹くわで、もうハラハラドキドキ。俺の心臓バックバクよ。でもよ、そこで踏ん張れるのがボスの真骨頂。緩急自在のピッチング。風を計算に入れた投球。まさに匠の技。ピンチの場面でも、冷静沈着に、淡々とアウトを重ねていく姿。缶の中の缶。5回6安打1失点。内容も文句なしだ。おいおい、ボス覚醒の予感したしねえぞ。これでロッテの先発ローテーションもさらに厚みを増すってもんだ。CS 進出へ、最強の布陣は整ってきたぜ。ボス復活劇、あなたはどう見ましたか？コメント欄で熱い思いをぶちかましてくれ。